嘘ー、充電エラー出んだけど、なんでなんでなんなんなんで、意味がわからないんだけど。嘘でしょ、充電エラー、車両が問題を検出しました。 What？ 30分終わって、ちょっと待って、なんでこんなことなかったのに。電源オンにしてるから。うっそ、それはやばい。ここで充電できなかったら終わるぜ。カモンカモン、今ほらカチって言ってるんで、カモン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 、ファック What the fuck。 ちょっと待って、嘘、やばくね。ちょっと充電エラー起きた。ちょっと待って、こっちにしよう。 What the fuck。 ああ、重い重い、寒い。さあ、切ってるよね。切って切って切ってる。2番目、スタート、ゴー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 、頼む、マジ頼む。カチャって言ってるんだよ。なんで、寒い、頼む、カモンカモンカモン。終わったな。 The end。どうしてこうなっちゃうの？なんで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 ？うわー、最悪なんだけど。ちょっと待って待って待って、これさ、これまずいでしょ。ちょっと待って、なんでなんで、さっきも起きたよこれ。いったー、マジでさー、まずエラー起きんなよ、マジでエラー起きんなよ。おい、ふざけんなよマジで。なんでエラー起きんの、ほんといい加減にしろよマジで。一回切るよ、ちょっと待って、一回切って。なんなのマジで、おかしいだろ、マジでふざけんな、ほんとほんとさ、おかしいだろマジで。なんでなんでこうなるの、なんかさ、音がおかしくない、確かに。ほんとに困るんですけど。カチャって言ってんだけどな。どうして？ダメだ。もう本当に嫌だ。本当に嫌になってきた。こっちだろ。確かになんかさ、こっちの方がカチャって言うんだけど、なんで？意味がわからないんだけど。おい、頼むよマジで。確かにこっちはさ、失敗してないんですよ、まだまだこっちは失敗してないよ。カモーン、頼むぜマジで。これやばいっしょマジで。もうこっちもエラー出てんだけど。なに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 、どうしたの、ドルフィンちゃん、どうしたの、ドルフィンちゃん、どうした、やる気ないの、どうしちゃったの。でもさ、カチャって言ってるから、そのなんか接続の問題じゃないんだよな。この充電庫は現在利用できません。
おかしいだろ。ねえ、嘘でしょ。これやばいでしょ。もうほんとやばいでしょ。やばい。壊した。本当申し訳ない。壊した。壊したけど、俺のせいなのかな？俺のせいじゃないよ、これは。スタートした。ミラクルハズハプンと来た。充電スタートしたけど、本当 ID4 ごめん、マジで。パワー奪っちゃった。本当ごめん、しょうがないよね。俺のせいじゃない、これは。これはね、俺のせいではないよ。ごめん、パワー奪っちゃった。マジでごめん、本当。もうね、これしょうがないじゃん。もうこれは、これは私のせいじゃない。てか、マジか。なんなん？来たー！ちゃんと充電できてるぜ！いやし。いやし。充電ができないっていうパターンがあるので、そこだけほんと心配だったんですが、大丈夫。やっぱりね、このね、我らが安心の新電源というところなので、新電源はね、そうそうなことがない限りね、変なエラーとか出ませんから、よかったよかったよかった。これは本当によかったです。充電残量 36% の段階で、制限がかかりましたね。ちょっと早いな。正直言って、出力制限、熱だれが早いですね。だからやっぱり高速走行でもな、例えば100-230キロで走ってるんだったらまだ100歩ずってわかりますけど、いやー100キロプラスだもんな、所詮は。そのスピードで、もう充電残量 40% 満たないレベルでもう充電制限がかかりますからね。こうなるとやっぱちょっとね、充電に時間がかかっちゃいますよね。まあなのでやっぱ長距離をこう、ガンガン走っていくみたいな使い方は、やっぱちょっとこの、ドルフィンとかアット3ではできないかなと思いますね。ほら、見ていただければわかりますけど、もうバッテリー温度49度まで上がってんですよね。で、やっぱこんぐらいまで上がっちゃうと、もうダメですね。全く入っていかないんです。気のせいかな。だから最初のバッテリーの温度の上がり方というか、充電出力の制御のかけ方が、多分最初だから、どこだ？浜松か。あれよりも厳しくなってる気がするんだよな。だから、ちょっと、ここまで、こう、ハードな耐久テストみたいなものを、もうちょっとやって、全部、正確にデータを取らないと、その優位性は多分出てこないと思うんですが、連続で充電すればするほど温度の上がり方が早くなってってる気がする。だからその温度の上がり方っていうよりは、充電出力の制御のかけ方がよりよりこう早くなっていく。でもこれは間違いなくバッテリー温度によって制御をかけるので、つまりバッテリー温度の上がり方が早くなってんじゃないかと。だからこれは僕の推測ですけども、冷却がやっぱり間に合わなくなってきてる。で、それはおそらく、冷媒なのかな？わからないですけど、要するに、なんだろう、1回目の時よりも2回、3回ってなっていく方が、どんどん冷却がこう足りなくなっていく。もしくは、もう冷却側の冷媒の方が温まり始めちゃって、それを冷却することすら間に合わなくなってきてる。もしくはやっぱブレードバッテリーの、やっぱりこう、ブレード状なんですごいこう、細長いんですよね。なので、中心部分の熱をもうやっぱ取れなくなってきてる。わかんない。これはもう完全に僕の推測になってしまいますけども、いずれにしてもちょっとやっぱ制御のかけ方が早くなってる気がします。まあ、なのでやっぱり長距離になればなるほど、ちょっとかなり厳しいかなっていう感じですよね。やっぱ36キロワットだな。だからこれが制御かかるっつっても、50キロワットとか、まあ、56キロワットとか、
まあこれぐらいだったら、まあ許容はできるんですけど、36キロワットってなっちゃうと、もうちょっと、待ちぼうけって感じなんですよね。うん。だから本当にここで1時間近く充電しないといけないみたいになっちゃいますから、ダメなんでしょ、どうせこれ。イェイ来たなんで今度はできるんだよ。じゃあ前回なんでできなかったんだよ。誰か教えてくれよ、マジ。はい、ということでね、浜松サービスエリアにね、到着しました。充電残量今 12%、11% でこれ到着してると。82kW ね、入ってます。まあ、なんで、とりあえずね、充電のね、スピードに関しては、今のところはまあ問題ないわけですけれども、まあ問題はいくつかあるわけですよ。問題はこれバッテリー温度なんですよね。到着地点で、バッテリー温度31度、35度、22度というですね、これデルタ、つまりどういうことかというと、最高の温度と最低の温度の差が13度もあるんですよ。で、これね、僕全部これデータ取ってるんですけど、つまり最高の温度と最低の電池のセルの温度の差、温度の差がどんどん上が、こう、増えてるんですね。だからね、これ何が言いたいのかっつうと、おそらくなんだけど、多分ね、バッテリーの冷却が均一にどんどんならなくなってるんですよ。というふうに僕は推測する。この温度の、セルの温度のデルタがどんどん大きくなってるんですよね。で、デルタが大きくなればなるほど何が問題かっつうと、BYD のバッテリーマネジメントに関しては、そのデルタのでかい方に引っ張られるんです。つまり、その一番セルの温度が高いところの温度の敷地が超えると、ある一定のね、その敷地を超えると充電制限、だから熱だれが発生するんですよ。だから、デルタが大きくなればなるほど、どんどんですね、その熱だれが早くなるってことを意味するわけですよね。だからね、多分、さっきの、どこ?草津か?の時も、だらだら僕喋りましたけど、多分やっぱそれが正しいんじゃないかなっていうふうに僕は思いました。はい。まあ何せよ。そんなような感じで、今ね、これ 10% ぐらいから充電始めてますけど、やはりですね、もう、バッテリーの温度制御始まってますから、まあどっかのタイミング、多分ね、40% いかないぐらい。で、熱だれがこれ始まって、もうそこからね、ずっと、充電速度が上がらないということになると思いますので、まあ、しゃあないか。まあ、というところで、まあ、これが限界です。今のこのアット3じゃなくて、このドルフィンのね、限界ですので、まあね、次これもう120キロ制限なんで、がっつり充電入れないと、もうたどり着きませんから、もうここからはね、だからもうリーフのね、つられと一緒ですね。もう我慢して充電を入れ切るしかないっていう形になりますので、もう私としてはやることはそれだけということになります。いやー、不思議なんですよ。今ね、これね、充電性のテストをやってるんですよ。で、ちょうどこれがですね、1000キロチャレンジ終わった直後なんですよね。で、これ見ていただければわかりますけど、冷却が間に合ってるんですよ。ほら。今一瞬これ200アンペア出てますけど、またこれ46度になると下がるんですよ。アンペアがね。ただ、これはまさに、あれですよ。アット3で見た光景ですよね。冷却が間に合ったら200アンペアに上がって、で間に合わなくなったらまた下がるみたいな。でも下がると言っても100、2、30アンペアが出て、で、冷却間に合わせてまたっていう、だんだんの、ありましたよね。これ、おかしいんですよ。なんで、1000キロチャレンジの最中は、冷却が間に合わなかったのか、謎じゃないですか。だから、このような性能が出れば、1000キロチャレンジでも、全然充電のタイムが違うんですよ。ところが、皆さんご覧になっていただいたと思いますけども、特に、後半ですよね。もう30キロワットぐらいしか入っていきませんでしたよね。なんで1000キロチャレンジの最中はこうなって、1000キロチャレンジが終わった後、充電かけると、一応冷却が間に合ってる。まあ、間に合ってはないですけど、だんだんになるんだろうっていう。エアコンは今切ってるんですよ。ところが、
充電性能テストの時もエアコン切ってますよね。あの、切ってない時もありましたけども、最初は切って、メスアップしないようにして、でも結局充電性が上がってかないから、あ、もう関係ないんだなって諦めましたよね。この性能なのか、それとも1000キロチャレンジみたいな充電出力の性能なのかによって、全然評価変わるんですよ。ここがね、謎ですよね、本当に。はい、どうもこんにちは。今回もですね、実際の電気自動車を使用して様々な検証を行うという企画になりますが、今ですね、一連のですね、まあ、1000キロチャレンジにおけるですね、充電セッションの、まあ、様子をですね、ちょろちょろと、見ていただいたと思いますけども、やはりですね、まあ、この BYD の黒船 EV であるドルフィンに関してはですね、特に急速充電において、まあ、いくつかの問題を抱えてしまっていることが判明しています。特にですね、やっぱりまずいなと思うのは、まずは充電のエラー問題ですよね。まあこれに関してはですね、まあ 1000キロチャレンジの動画でも散々、解説していましたし、今のね、あの動画見ていただいてもですね、もうあの雰囲気はわかると思いますけども、まあ特にですね、ABB 製の急速充電器で、まあ、充電をかけるとですね、まあ充電がエラーになって充電ができない。もしくはですね、1回目は充電をできたのに、2回目ですね、そのままおかわり充電をしようとすると、なぜかですね、充電のエラーが起きるとかですね。まあ、そのような挙動が、まあ、確認できたわけです。まあ、何せよですね、まずこの充電エラーに関しては、まあ、電気自動車、急速充電を使ってですね、長距離を走行する際にはもうこれ致命的な問題になりますので、ちょっとですね、一体これ原因が何なのか、一方ですね、これ僕は、BYD の同じ AT3SUV ですけれども、あちらもですね、これ検証を行っています。この春に検証を行いましたけども、まあ、その際はですね、まあ、正直言ってそのようなですね、充電のエラー問題っていうのは、一度もですね、遭遇することはなかったわけです。よってですね、これはドルフィン固有の問題であるというふうになるわけですよね。まあ、他方で、バッテリーマネジメントシステム関連は全て一緒になりますので、一体ですね、なぜ今回ドルフィンがですね、充電のエラー、特に ABB 製の急速充電器に限ってエラーが起きてしまったのか、他にもですね、日光製並びに新電源の急速充電器で充電を行いましたけども、こっちはですね、エラー起きませんから、まあ、これの理由が一体何なのか、相性問題なのか、それともですね、まあ、このドルフィンのこの個体の問題なのか、それともまた別の問題があるのか、まあ、これに関してはですね、また続報が分かり次第ですね、情報をアップデートしていきたいとは思います。そしてですね、まあ、もう一点の問題、熱だれの問題があるわけですよね。はい。まあ、その前にですね、まあ、今回のドルフィンに関するですね、急速充電、様々ですね、シチュエーションで検証を行っていますので、今回のですね、まあ、ドルフィン、並びにAT3のですね、充電性能の、まず、結果からですね、見ていただきたいと思います。こちらのグラフになりますが、一番左ですね、BYD ドルフィン、ですけれども、これロングレンジですけれども、充電時間、充電、残量 10%、80% でですね、ズバリ 36.5 分というですね、結果が得られています。まあこれはですね、航続距離テスト終わった後ですので、まあ非常にですね、これ実用的な急速充電のスペックになると思います。まあそのような観点で言うとですね、まあ充電時間が意外に早かったなという印象になります。最大 85kW 許容できていますね。航続距離テストの結果ですね、外気温が7度の環境で339キロという航続距離出ていますので、まあ、その環境下においてはですね、30分間充電を行うとですね、航続距離にして、まあ大体195キロ分、まあ200キロ弱分ぐらいですね、航続距離を回復することができると。まあよってですね、まあ300キロぐらい走行して、30分充電して200キロ航続距離回復する。まあ、このようなですね、使い方になってくるのかなと、まあ、思いますので、まあ、それを考えるとですね、1回の充電で、500キロ分走行できるよと。で、しかもですね、これ外気温7度ですから、もうちょっとですね、これ、あの、気温がマイルドであれば、もうちょっと航続距離伸びますし、まあ、7度ですので、まあ、冬の環境下でね、まあ、これだけの、性能が出るわけですから、まあ、それを考えればですね、やっぱりコンパクト EV であるドルフィンもですね、結構、充電性能が高いのかなと、まあいうこともできるのかなと思ったりします。またですね、このチャンネルでは、バッテリー温度がですね、かなり冷えた状態からですね、検証を行うという検証もありました。こちら東北地方で行いましたけども、その際はですね、充電時間40分と、いうことなんですよね。実はですね、これ BYD AT3 に関してもですね、春先に検証を行ったわけですけども、その際はですね、ズバリ、40分ジャストと。実はですね、これ前回の東北地方における検証で、まあ僕が結論付けたのはですね、バッテリー温度が冷えていたとしても、
バッテリーがまあ通常の温度だとしても充電時間は変わらないよと、まあ、このような結論を立てていたわけですが、実はですね、今回ドルフィンの検証を行うと、まあそうではなくて、やっぱり当然ではあるんですけども、バッテリー温度が適温の状態の方が充電時間はちょっとは早かったよと。36.5 分ですからね。まあそういうような様子が見て取れると。で、よりですね、これ分かりやすいのが、その充電のカーブを示した、グラフになります。この通りですね、黄色で示されているのがアット3ですね。あと注目は、ドルフィンのコールドスタート、紫で示されているのがですね、バッテリー温度が冷えている状態からの充電のセッションになります。そして、今回の、ピンクで示されているのが、航続距離テストの後の、だからまあ、いわゆるこう、冬場の航続距離テストの後の充電セッションと。これ見ていただくとですね、普通であれば、アット3とドルフィンの航続距離テストの後、だから黄色とピンクの航続距離の、充電性能のカーブっていうのは一致するはずなんですが、違いますよね。特に、アット3の場合はですね、充電残量 50% 弱からガクッと出力が落ちる。これはまあ、いわゆる熱だれですけれども、アット3の場合はですね、一度落ちて、また上がって、また落ちる。まあ、このような充電カーブだったわけですよね。ところが今回のドルフィンに関してはですね、まだキープするんです。充電残量が 55% ぐらいから一回落ちる。そして、また上がる。そして、また落ちるんだけども、次の落ちるのは、いわゆるですね、もう、その熱だれではなくて、いわゆるドルフィンの限界の充電性能ということになりますので、つまり何が言いたいのかというとですね、まあ、ドルフィンは今回は1回の熱だれで済んだ。ところが、アット3は2回熱だれが起こっていると。なので、まあ、その分だけ充電時間が短縮できていると。まあ、これの理由がですね、わからないです。もしかしたら、外気温がやっぱ低いことによってですね、まあ、そこまでバッテリーの温度が上がらなかったんじゃないか。まあ、このような推測はもちろん立てられるわけですけれども、まあ何にせよですね、まあこれ見ていただくとですね、やっぱり面白いのはドルフィンというかこのアット3もバッテリー一緒ですけども、やはりですね、夏場に検証を行うとやっぱ熱だれの影響をもろに受けると。ところが冬場であればそこまでですね影響を受けない。特にバッテリー温度がキンキンだとしても、紫で示されている通りちゃんとですね電池の温度が上がっていくにつれてですね、充電出力のカーブはどんどん上がっていくと、まあ、よってですね、実はまあそんなに充電時間は変わらないよと。だから冬場における充電線の特性がまあ非常にいいということがですね、まあ、今回のドルフィンのまあいい面ではあるわけです。はい、まあ、よってですね、まあ、今回のドルフィンに関してですね、まあ、結論としてですね、まあ、どんなようなことが言えるのかですけれども、まずですね、やっぱり充電のまあエラーっていうところはもう早急に問題が出てきていますので、何としてもですね、この問題の原因が何なのかっていうところはちょっと知りたいですよね。で、もう一点熱だれって話になりますが、基本的にですね、まあ、航続距離テストが一回終わったぐらいで充電をかける。最初の充電。全く問題ないんです。ところが充電が進むにつれてですね、入りが悪くなってったんですね。これはまあ非常に謎が残るところですし、ところがですね、これですね、最後1000キロチャレンジがこれ終わった後なんですが、1000キロチャレンジが終わってちょっとですね、充電渋滞があったので20分ぐらい車を放置してました。で、その後に充電を開始したらですね、なんとですね、その直前で検証していたような熱だれで全然充電が入っていかないよっていうのがなくなったんですよね。なぜか充電のカーブがですね、まあそのいわゆる航続距離テストの後の普通の充電カーブに戻っていると。一体これは何なんだと、全くですね、ちょっと僕にはわからない。理由がさっぱりわからない。もしかしたら20分ぐらいですね、放置するだけでバッテリー温度がある程度下がったので、いわゆる航続距離テストの後と同じような、まあ、充電カーブに戻ることができたのか。まあそんなような結論もですね、立てることができますし、これありましたよね、皆さん。日産アリアの 46kW 問題ありましたよね。電源をですね、まあ5分、消すとですね、いわゆるその充電の制限、46kW 制限っていうのが解除されるみたいなんですね。まあそうじゃないにしても、ある程度ですね、これ車両放置することによって、こう、充電のですね、こう制限みたいなものっていうのが、ある程度緩和されるみたいなことも、もしかしたらあるのかもしれない。ちょっと僕には全くわかりませんけども、まあ何にせよ、ちょっとですね、まあそういう意味では、やっぱり、
高速走行を終えてすぐに急速充電を行うみたいな、いわゆる使い方をするとですね、かなり充電に制限があるよと。まあ、この点もですね、やっぱりドルフィンを購入される方、もちろんアット3もそうですけども、購入検討されている方はですね、ちょっとこの点を抑えないとですね、もしかしたら、あれと、あれ急速充電の利が想定以上に悪いなと、まあ、思う方もね、出てくるのかなと思いますので、まあ、この点もですね、ちょっと参考にした上でですね、特にアット3とドルフィン購入検討されている方はですね、注意していただくのがいいのかなとは思います。はい。何にせよですね。まあ、今回の、ドルフィンに関してはですね。まあ、1000キロチャレンジがね、見ていただくと一番わかりやすいですけども、まあ、いろんなアクシデントがあった。特に今回は充電性能ね、ちょっと絞ってですね、どんなようなことが起こったのか。まあ、そしてね、実際に、まあ、性能を比較するとね、まあ、こんなような性能になっているよと、まあ、いうことになりますので、まあ、ちょっとですね、充電のエラーだけは、ちょっと、全く擁護できませんので、まあ、ここら辺も含めてですね、この BYD に関するですね、EV 性能の最新情報分かり次第もちろん情報アップデートしていきたいと思いますし、個人的にはですね、なんといってもやっぱりですね、3車種目のシールですね、まさにテスラモデル3とガチンコの車両になりますから、やはりですね、まあ、BYD としては熱だれとかですね、充電エラーとか言ってるようではですね、残念ながらもうモデル3にはとてもじゃないけど対抗できませんし、僕としてはですね、もうシールをお勧めすることは全くできなくなってしまうと言っても、過言ではなくなってしまいますから、まずですね、この充電制限、問題、まあ、充電のエラー問題並びに、熱だれ問題がね、どこまで改善されているのか、まあ、そういうのはね、やっぱシールではなくなっているのか、まあ、このようなところも含めてですね、シールの、検証なんかも含めてですね、最新情報を、アップデートをしていきたいと思います。そんな感じで、いってらっしゃい。